まあ、アベノミクスが今、まあ、ある意味やってますからね、はいはい、アベノミクスによって日銀が膨大な量の国債を銀行から買ってるんですよ。でそれって金融緩和をしてるので、まあ、それも一つのやり方なんですよ。緊縮やるよりマシなんですけど、でも安倍さんのどうしようもないところは錯乱してるんですよ。白崎かじるさんが、あれは何だっけ、エレン・ブラウンの負債の網、負債の網、エレン・ブラウンの負債の網、これ高いんですよ、4800円、しかも分厚いんですよ、分厚いんですよ。だけどこれ本来あれは多分もっと7000円とか8000円ぐらいする本ですよ。それを皆さんにぜひ読んでほしいってことで相当無理しました、白崎さんはね。なんで あれはね、お金の闘争史です。まさにアメリカでお金のその発行権をどうやってこう奪い合ってきたかっていうね、はい、一番肝心なとこでしたから、うん、それを実際にこう、あったことからこう書いてある本ですね、うん、とても参考になります。分厚くて読み切れてません。そうそう、僕も分厚くて読み切れてません。2人とも読み切れてそうそう、読まなあかんと思いながらまあアメリカでももちろん今さっき常木さんが説明したような、銀行がお金を作りると、いう制度でお金は作られているんですけども、これ古くととても本質的な問題で、はい、もうそれこそが国家のなんかなんだろうの成り立ちっていうか、あらゆるこう闘争の本当原因っていうか、うんうん、アメリカがいかにイギリスから独立するかっていう流れの中でのそういうその通貨闘争なんですよね。そうそう、だからイギリスから本当に独立しようという人たちは昔から政府がお金を発行すると、そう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 いう、そういうお金の発行の仕組みにしようということで言ってきたと。で それと現在我々が見ているような銀行がお金を作る仕組みを導入しようという、そういう人たちとの間で、まあ、ずっと闘争がありましたっていう話ですよね。そうです、そうなんです。だから我々が言ってることっていうのはすごい奇妙な話とかそういうことではなくて、もともとアメリカでもずっとあるんです、そういう、そうごく当たり前の話なんだけど、今の経済の仕組みがそのまあ、負けてしまったというかね、その闘争に負けた結果の仕組みなので、はい、まあ、突飛に聞こえるんですよね。そうですね、まあ、とは言っても、まあ、確かに政府通貨っていう制度をいきなり今作るって言ったらちょっとハードル高すぎるし、そうですね、法律改正が必要になってくるんでね、ものすごくハードル高すぎますので、はい、まあ国債を日銀が引き受けて、お金を出すというのでも、まあいいかとは思っているんですね。まあ思ってるんだけど、これ自体がまたハードルが高いですから、直接引き受けもそれもまた法律を変えないといけないですね。はい、うん、そうなんで、まあでもまあそういうそうだとしたら、日銀が民間の銀行から国債を買ってお金を出すという、そういうのの下で政府が国債発行してお金を出すということでも、まあ基本的にはマクロ経済的には同じようなもんですから、まあその仕組みで、とりあえず、まあ、僕なんかは現実的なちょっと時間感覚として手前のことの政策についてはそれで話をしているということなんですよね。まあこういう時間次元でそういうことで話をするとやっぱり安倍さんの味方みたいに見られて叩かれてしまうというね、そういう、まあ、まあアベノミクスが今、まあ、ある意味やってますからね、はいはい、アベノミクスによって日銀が膨大な量の国債を銀行から買ってるんですよ。でそれって金融緩和をしているので、まあ、それも一つのやり方なんですよ。緊縮やるよりマシなんですけど、でも安倍さんのどうしようもないところは錯乱してるんですよ。要するに金融緩和をしながら消費税増税ってこれ矛盾なんですよ。矛盾なんですね。全然逆のこと。そういう、うん、そういう本当に錯乱した政策をやってるところが一つ大きな問題で、一貫してればまだマシなんですよ。これでさらに消費税を減税するとかなると一貫してるんですけど、全くそれは一貫してなくて、まあおそらく逆にその消費税増税して法人税下げるっていうのは、まあ要するに逆の付け回しというか、本当に格差を拡大するごく一部の、まあ、株主のための政治をやってるっていうのはもう火を見るよりも明らかで。その通りですね。そうなんですよ。
まあまあ、それで、うん、あの政府支出とか増やしてくれたらね、それは多分、まあ、ろくでもないことに増やすと思いますけれども、確かに、ね、それに関してはその政府支出の使い道をめぐる論争として我々は戦っていけばいいんだけれども、まだね、うん、そうですね、そうそう、うん、でも最初の1年ぐらい増やしたけど、その後ずっと結局は政府支出も抑えてますし、うん、だから何をやってるんだっていうことですね。日銀が銀行から国債を買ってお金を出すと、いうことだけやったとしても何も聞きませんよという話でありまして、なので、まあ、別に安倍さんの味方をして我々は言ってるわけではなくて、そういうののベースのもとに政府支出をもっと増やしていきましょうということを言ってるのが、まあ、バラマキキャンペーンがやってきた話で、でそれも使い道としてもなんか兵器買うとか、そういうことじゃなくて本当に国民生活に必要なところにたくさんお金を出しましょうと、まあ、そういうことを言ってきたという話です。うん、はい、